まとまりましたでしょうか。まとめながらでも結構ですので、そしたらじゃあ例の3人組を作っていただいてですね、それで1人1、2分ぐらいでシェアをお願いします。どうぞ。じゃあ4人で。そうですね。収入は一緒に共同でやっぱり業界的に不安定で、そういった先ほどした選手の勉強っていうのが、普通はここまでの時間がやる収入人がいてて、ほら、いい先生がいて、逆に聞きたいですね。自分で答えたことですからね。宗教やってないです。ああ。
はい、じゃあ、なんとなく一周しましたかね。大丈夫ですかね。話し足りないことはあるかなと思いますが、進行の都合上、ここまでにしておきましょうか。はい。じゃあ、ちょっと一番議論が白熱していらっしゃったこちらからどなたかこんな意見がありましたというのがあればご紹介いただけますか。はい。2021年がマイナスになってしまうので、はい、全体的にマイナス、全体的にはいはい、マイナスになってしまうので、はい、お金、はい、ちょっと絞るであればお金、はい、じゃ対策をインフレーター対策ですけど、はい、まず収入を増やす、支出を増やす、はい、で見込みを増やすというところで、はい、でちょうどご意見の中尾さんが1から5、2011年の時から2015が5にかかっているという形なので、ちょっと対策どうしたらいいですかって話を聞いてたところ、なるほど、なるほど。それをぜひ教えてください。わかりました。じゃあ、カリキュラムに織り込むようにします。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、こちらのテーブルは自分でちょっといらっしゃいましたか。ちょっと発表そうですね。じゃあ、お願いします。いいです。これまで皆さんが感じなんですけど、はい。最近自分の方はやっぱりお金が予測だと成り行きだと感じることがあったので、はい。先ほどの方の話じゃないですけど、若いなくして収入を増やす。はい。はい。わかりました。ありがとうございます。じゃあ続いてじゃあどなたいきますか。順番的にははい。あれなんて言うんですか。僕はあまり変化が全然ないんで。あ、そうですね。はい。全然変化がないんで、そんな話をしたんで。はい。それで基本珍しい方だったね。他の方で気になるご意見はありましたか。自分で営業する営業に手伝いで、彼は体重減らさないで、体重減らして筋肉を減らさない。体重を減らしても筋肉を減らさない。ああ、なるほど、はい、はい、体重を減らすと筋肉が減っちゃうらしいですね。はい、はい、なるほど、なるほど。わかりました。健康ですね。健康。それ具体的にはどういうこと週2回1分間ですけど、はい。でも同じペースでやってると、シートなんで、メニューを強化したりとか。あ、もっとハードトレーニングする。わかりました。ちょっと他に影響が出ないというのに。そうですね。はい、お願いします。じゃあ最後じゃあいかがですか。全般的にちょっとずつ上がってはいると思うんですけども、素晴らしいですね。家族にだけ、はい。2011年が4で、はい。2011年子供が生まれた時が、はい。2016年今は0。はい。2020年マイナス4。そうですね。理屈上そうなりますね。対策は、はい。最後。はい。ちょっとここはカットしてください。はい、ありがとうございました。それだけですね、課題とか対策ってあるんだと思います。で、それぞれの取り組みというのはね、それであるんだと思います。で、共通しているのは、何かしてこそ未来を変えられるということだと思います。何もしないとね、同じ、今、延長線上の未来が待っています。よく言うお話なんですけれども、去年
あるいは今年食べたおせち料理を覚えていらっしゃいますかね。お正月に食べたおせち料理を覚えていらっしゃいますかね。それはおそらく5年前も10年前も、あるいは自分がちっちゃい時もほとんど同じだったんじゃないですかね。私はあんま変わってないです。はい、ってことはきっと来年も10年後も20年後も同じものを食べるでしょうね。はい、何か変えるんだったら何か変えたいんであれば何かを変えていく必要が、何かを行っていく必要があるんだと思います。じゃあ、その一助になればということで、このタックスプランナーという資格もあるんですけれども、それと同時並行で、今日はね、売る方が多くいらっしゃいますので、売るってそもそもどういうことなんだっけというお話を少ししていきたいと思います。はい。でこれ簡単な図なんですけれども、最初はですね、これ、右側にこう時間の流れで上側に向かって成果だと思います。でだんだん成果って上がりにくくなるんだけれども、それってなんでなんでしたっけっていうのを図解したものです。はい、右側に行くほど時間が進む。上は成果ですね。はい、ですね、例えば販売し始めた頃、仕事に取り組み始めた頃、結構成果出やすいと思います。勉強すれば覚えるし、親しい知り合いに売れば売れるかと思います。はい、で、それが能力開発というのか、製品の開発なのか、構想なのか分かりますが、仮に開発というふうに取ると、もうすぐに成果が出るかと思います。で、それを販売していたとしたら、結構成果も上がりやすいですよね。親しい人によくできたものを売っていくわけですから。ただし、ずっとそのペースで働いてはいられないです。何か新しいものを作るんであれば、今度製造していかなければいけないですし、サービスができたとしたら、契約した後にはそのサービスを提供していかなければいけません。アフターフォローとか、アフターサービスとか、いうのもこの辺りに含まれてくるかもしれません。でさらにですね、件数が増えれば増えるほど、その管理も膨大なものになっていきます。ということは、もうこの辺りでですね、半ばぐらいまで成功が達してしまうと、営業とか販売に時間を使ってる暇ってないんですよね。きっと管理とか、実施とかにですね、時間を取られてしまうので、なかなか販売成績、営業成績が上がらないというジレンマに至ってしまいます。結局、何かを変える必要があるということでしょうね。はい、じゃあ、どうすればいいかなんですけれども、やはり、ここがいいと思います。で、補助金や助成金、これを社長に取らせてください。営業先、見込み先、関係先、表現は何でもいいです。取らせて、お金を持たせて、経営という順番がいいんだと思います。はい、でもしこれ、補助金とか助成金、何十万、何百万ですから、下手すると何千万になりますからね、それで契約してくれなかったら、きっとその社長も永遠に契約くれないんじゃないですかね。早めにちょっと連絡帳から削除した方がいいと思います。はい、あとですね、もう一つ、なぜ今やったらいいんですかっていうお話もしておきたいと思います。仮にね、今日はここだとして、何もしなかったら、今のお話、成り行きで、踏み台に作るわけですね。今、アクションを起こして、仮に補助金や助成金のスペシャリストになることができれば、ここからずっと上昇カードを描いていくことができるわけですね。はい、きっと5年後、4年、5年、たどり着く未来、成り行きとは違う未来になるのではないでしょうか。さっきのですね、ワークシートでいうと、これ、6個並んでるんですけど、これ、実はアンケート順です。大事なものどれですかっていうアンケート順に並んでます。で、たまたまこういう並びになったんだと思うんですけれども、上の2つがおおよそ成功なんじゃないですかね。で、下の家族、人間関係、肉体、時間っていうところがおおよそ幸せなんですね。で、特に成功をつかまえた方、お金とか仕事で成功をつかまえた方はそれと反比例して人間関係だったり健康だったり、あるいは時間だったり、これを失ってしまうケースが、それが、その時点でね、一概に悪いというわけではないんですが、そういう傾向にありますし、そういう傾向にあるんだったら、何か対策を打ってもいいんではないでしょうか。あと結局、どっかで対策打つんだったら、ここでギリギリで対策打って、ここでひょこっと上がれるって話なんですが、その場合でこの面積ですね、ここ、丸々機械ロスですよね。はい、
どんなゲームでもですね、早めにルールを把握した方が、勝つチャンスは増えていくと思います。であとですね、もうちょっと補助金、助成金のに絞ったお話をしていくとですね、今、補助金や助成金って年間で20兆円ぐらいあります。日本の一般税収って90兆円台なんで、結構な額割合ですよね。で、20兆円もあげますと、差し上げます、もらってください、使い方はあなた方が考えてくださいという時代になってきました。なんでそういうふうになってるかなんですけれども、もう税金で使い道がないんですよ。使い道ないです。使い道というのは、国や官僚が考えられる使い道がもう出尽くしちゃいました。国はですね、官僚が得意としているのは前例の踏襲ですよね。前例に倣って去年よりもちょっと素敵な道路を作る、去年作った空港よりもいい空港を作る、これが、今までの役人が得意としている仕事でした。ただし、どうですかね、もう道路って全部舗装されきってませんか。この前、北海道旅行にちょっと行ってきたんですけれども、北海道って、広いんですが、あそこもう15個空港があるんですね。さすがにもういらないですよね。もう国や官僚が使い道を決められる、そしてそれを効率よく進められる税金の使い道ってないんです。だから、補助金や助成金の市場というのは今後どんどん増えていきます。広がっていきます。今20兆円ですけれども、これは少なくともマイナスにはならないです。っていうお話をすると、じゃあ税金減らしよう、減らせばいいじゃんっていう話、ご意見いただくこともあるんですが、今日はその仕組みは割愛しますが、それは物理的に無理です。ちょっと経済のお話になってしまうんですけど、それはもう物理的にありません。ということは、税金は増え続ける、補助金、助成金も増え続ける、これが確定した未来です。で、補助金市場はどんどん大きくなっていくんですが、一方でですね、難易度、申請していくための手間っていうのは、年々減ってきています。申請していく工数とかですね、年々減っていくんですね。これ、なぜだかピンとくる方は相当だと思うんですけど、イメージ湧きますかね。市場広がっていくのに難易度差はどういう意味なんでしょうね。これはですね、裁く人数が一定なんですね。窓口にいる役人とか審査員の数ってこの時代もこの時代も同じなんですよ。市場が増えたら件数増えますよね。ってことは前ほど時間かけられないんですね。適当に書いていいですよとは言えないので、申請書の枚数を減らすんです。チェックする紙の枚数を減らすんですね。当然申請者は出している点が減ります。確かに、5年前、10年前とかだとですね、もうキングファイル1個出してください。申請するのにキングファイル1個分のこの分厚い申請書が必要だったりしました。今は、ペーパーレス化も進んでいて、副本とかも含めたらもっと増えるんですが、ミニマムで5枚とかから申請できちゃったりするレベルです。でやっぱりこの時代はですね、申請を受ける側、役所の役人側がそれを見るのが大変で、ノイローゼになっちゃいましたみたいな、ちょっと笑えない話とかもあってですね、どんどん減らしていったんですね。で、今では、我々でも、あるいは全く未経験の方でも少し訓練を積めば十分申請できますよというレベルになってきました。で、もう一つはですね、ご紹介しておきたいのが、じゃあ知ってる人にやってもらえばいいよっていうお話なんですけども、それもなかなかうまくいかないと思います。はい、でなぜなのかなんですが、2点あります。一つはですね、やっぱりあんまりにも何にも知らないと、知ってる人とですね、うまく組めないんですね。はい、よくですね、補助金、助成金ビジネスの仲間とかですね、同業者とお話をすることがあるんですけど、これ私じゃないですよ。私じゃないですけど、よく出る意見が、紹介いらないよね。っていう話になります。おつなぎいらないよね。そうだよね。来ても困るよね。っていう話になります。なぜならばこれだからですね。もうあまりにも何にも知らない方からご紹介いただいておつなぎいただいても仕事にならないんですね。頑張っておつなぎいただいた方に説明しても、じゃあ検討しますねってなってしまったりするので、こちら側からするとちょっと、ありがとうございますとは言いつつ、ありがたなのかなという状態なのではないでしょうか。
らいいかというお話なんですが、専門家になっていただく必要はないです。当然ね、専攻している方は、もちろんそれのスペシャリストですし、実績もあるわけですが、転職してください、専門を変えてくださいというつもりは全くないです。じゃあ、どうしたらいいかといったら、その一点でのみ、ピンポイントでいいので、専門家と同じ言語で、共通言語で話せるぐらいの知識は身につけておくといいと思います。そうすれば、同じ見込み顧客を支えていくことができるわけですよね。はい、採択って何ですか、補助金と助成金どう違うんですか、そのぐらいは知っておいていいんじゃないでしょうか。はい、でもう一つですね、今私の息子で長男が10歳になるんですけど、最近やっと私と妻との身長の差を認識するようになりました。彼今小学5年生で、3年生とか4年生の時はどっちが大きいと思うって言ったら分かんないって言ってました。どっちも大きいみたいなことを言ってましたね。なんでかっていうと、もっとちっちゃいと自分より大きいものの差って分かりにくいんですよね。自分より高いものの差って分かんないですね。子供からしたら、お父さんが大きいのかお母さんが大きいのかよく分かんない。どっちも自分よりうんと大きいですというくくりなので、これ知識についても同じでですね、皆さんも、ご自身が専門家としてスペシャリストとして全部自分で抱え込むというプレースタイルばかりではないと思います。部分的には専門家の力を借りる、あるいは専門家とタッグを組むという話になってくると思います。その時にやっぱり強力な専門家と組みたいですよね。A さんがいいのか B さんがいいのかはやっぱりさっきと同じようにその1点だけでもいいので、ある程度の知見があった方が識別しやすくなると思います。だからこそ、練習をね、して勉強していった方がいいと思います。でですね、知識を得るとどうなるか、勉強するとどうなるかというお話を私しようかなと思って準備していたんですが、やはりこういうのって三権主義っていうんですよね。現場、現物、現実と、よくメーカーなんかでは言う言葉です。現物を見た方が早いと思いますので、この知識を得た、人を今日実はお呼びしております。ね、じゃあマスタータックスプランナーの中尾直子先生、拍手でお呼びしましょう。前までお願いします。簡単にご紹介するとですね、中尾直子先生は、日本橋コンサルという会社の代表です。はい、でもちょっと前までは全然関係ないお仕事でした。何かをして未来を変えた現物です。現実です。少しお話をお願いいたします。こんにちは。こんにちは。ちょっとですね、いきなり先生に前に立たせて何かお話ししてくださいとご指名をいただいたので、だいぶ動揺していますが、知識を得るとどうなるかということを少しお話しさせていただきたいと思います。私はもともとデパートで修復販売をしておりまして、全く補助金の知識というのがなかったんですけれども、協会の方にですね、協会の講座を受講しまして、半年ぐらいですね、事務局でお世話になった後に独立をしまして、今3ヶ月目なんですけれども、おかげさまでですね、個人事務所を構えて株式会社を設立することができて、収入もですね、今までの自分では考えられないぐらいいただけるようになりました。実際、受講して独立をすればどうなるかというところで、経験談というところで先生にご指名いただいたかと思うんですけども、やはり補助金ビジネスのすごさというのは、自分から営業をかけたりとか、ポイントを取ったりとか、交流会とかに参加しなくてもですね、お客様の方から連絡をしてくださって、契約をしてくださって、それが収入になるという本当に素晴らし
しい仕事だと思っています。もっともっとですね、私の今の独立して、個人事務所を構える方々がもっともっと増えたらいいなと思っていますし、ご協力ができることがあれば何でもやりますので、ご協力いただければと思います。ありがとうございます。ちなみにですね、彼女に個別相談申し込みです。1ヶ月待ちだそうです。はい、じゃあ本編に戻っていきましょうか。もういいですかね、本編話さなくても。はい、じゃあ、少しだけ知識を得た方がいいですよという話なので、少しだけ知識の話も最後ですね、5分10分して、終わっていきたいと思います。はい、ですね、この表、最近すごく有名です。はい、すごく申し遅れちゃったんですけど、このセミナー、著作権フリーなので、写真とか録音とかしていただいて全然 OK です。はい、っていうふうに言ってたら、この表を丸々コピーして自分でセミナーやってみる人が出てきました。はい、全然私もそれウェルカムなので、使っていただいて結構です。で、じゃあ補助金とか助成金何が違うのって言ったらですね、一番違うのはここです。どこから出してるか、ここの違いだけです。で、結局返金はいらないですし、年間、いっぱいありますよというところは共通してますので、事業主としてはね、あんまり意識する必要はないです。ただ、出してる官庁が違うので、それぞれのレゾンデートが違うんですね。厚労省は弱者を守っていきます。経産省は経済を振興しますというものなので、少しずつ、結果は違います。弱者保護ですから、助成金の方は、金額はミニマムです。それがないと困っちゃいますよという人を救うためのものですから、金額は少ないですが、要件を満たせば絶対出ます。昨今話題の、生活保護なんかも広い意味では持ち作りたいですね。機能としてはセーフティーネットです。一方、補助金の方は目的や経済振興、産業発展なので、ある程度まとまった金額がないと、インパクトないですね。数万円もらって事業を起こしてください。ちょっと考えにくいです。なので、桁は全然違います。一方ですね、残念ながら、必ずもらえるかというと、審査がありますよというお話です。ですね、ポイント、この中ではいろいろポイントがあるんですが、ぜひ、今日お持ち帰りいただきたい会議借りる人がついて、もう一つなんですが、補助金の効果というのは何かというと、時間短縮です。はい、何ページか前の、スライド、これで説明できると思うんですけども、皆さんが、努力をし続ければ、右肩上がりでゴールに達成するのを作ると思います。でも、もうちょこっと、補助金もらってしまえば、もっと早くゴールにつくし、同じ時間かけたら、もっといい成功をつかめる。そういうお話です。時間短縮ですね。はい、これが補助金の機能になります。例えば申請書とかに書いていくときにも、これを歌えるかどうか、とても大事な、項目になってきます。ただ逆に言えば、ほっといても右肩下がりの方が、どうですかね、ハンマーを手に入れたとしたら、やっぱその力に振り回されて、マイナスになってしまうタイミングが早くなってしまうという話で、使い方要注意ですね。あと補助金の威力についてもお話ししておきたいと思います。でですね、これ、日本のこのグラフって日本の全体です。個人事業主から株式会社、トヨタとか、ホンダとか、三菱とか含めて全部の利益率です。利益率っていうのは、売上に対する利益の割合ですね。これ 2% しかないんですね。この緑のがずっとそうです。もう30年前、40年前からこれしかないんです。良くも悪くもこれが日本の実態なんですね。はい。というのは100万円の売上に対して2万円の利益ということです。ということはこれ、逆に考えてみていただきたいんですが、どうして補助金を数百万円もらったら、補助金ってこれ利益になって売上じゃないんですよね。仕入れとか原価がないですよね。切手代ぐらいかかるかもしれませんが、ルール上で利益です。ということはこれ、売上に直したら結構な額になるんですよ。そういうお話です。やっぱり取り扱い注意ですよね。これだけのパワーを持ってますから。はい、良くも悪くも人生を変えるだけのパワーがあると思います。あと、補助金貸すために、ビジネス、助成金ビジネスで貸すためにはですね、これ、ルールですよ。これ知らないと話にならないと思います。どんなゲームでも、ルール知らなくて勝てるスポーツないですよね。オリンピック選手で、
自分の、プレーするスポーツについてあんまりルール知らないです、練習したことないですという方も稀だと思います、やはりこれ知っていくことが糧になると思います。いくつかじゃあどんなものがありますよというのを紹介していきますね。有名なんで、聞いたことあるかもしれませんが、ものづくり、商品、サービス、というものもあります。これはですね、何か開発してください。そしたらその開発にかかるお金をですね、補助していきますよというものです。でこれ、特徴なんですけども、使ったらそのうち3分の2を補助していきますよ。1000万円使ってください。使ってくれたらその領収書を見せてくれたら1000万円3分の2ありますよという話です。でこれ、今年の分はさらに金額が上がって、ここ3000万円ですね。2000万円ぐらいまで上がりましたよということです。これ開発っていうと結構、大行なものに聞こえるかもしれないんですけども、iPhone を作るとかね、車を開発するという大きなものに聞こえるかもしれませんが、でも言っても数千万円、数百万円の開発ですから、国はこれが開発に当たるよと言っている例があります。これも開発に含まれますという例なので、一つご紹介しておくと、床屋さんが男性ばっかり相手にしますという床屋さんが女性向けのレディースシェービングサービスを始めます。これ開発ですって言ってます。いいですか？店変えませんと。寝る椅子も変えません。剃るカミソリも一切変えません。でもサービス、新しいサービスです。それを開発します。そのためにかかるお金だったら開発から補助しますよと言ってます。こんなもんです。もう一つですね、小規模事業者持続化補助金。これは名前はもう本当どうでもいいです。いいんですけども、何かっていうと、販売促進とか広告宣伝にかかるお金ですね。こっちイメージしやすいんじゃないですかね。コマーシャル打つとか、チラシすりますとか、ポケットティッシュ出します。なんかノベルティ製造するんですといったときに同じですね、かかったお金の3分の2を補助していきますよというお話です。ちょっと間口が広がったものですね。で最後、うんと間口が広がりますよというのも紹介していきます。これはですね、創業補助金で、その名の通り、もう使い道とか細かいこと言いませんと。新しく事業を始めてください。始めてくれたらお金出しますというだけです。さっきの広告費とか開発費とか使い道が決まってたんですけども、その細かいこと言いません。じゃんじゃん、会社作ってください。個人事業主登記してください。したらお金払っていきますよというものです。で、これ見ていただいてお気づきになったかもしれませんが、これもこれもこれもこのスケジュールって全部一緒なんですね。はい。これが実は補助金助成金ビジネスの根底、要点でもあります。で、このページで3000種類あるって言いましたね。3000種類全部同じです。だからなぜならば、これ毎年3000種類洗い替えなんですね。今年の3000種類で来年は、基本的には全部なくなって、来年また新しい3000種類が出てくるんですけど、その3000種類全部バラバラのルール作ってたら、これ運用する方きついですよね。ただでさえ人手が少ないんです、役所は。とてもじゃないですか、覚えきれない。その前に作りきれないんですね。ルール全部同じなんですね。どれでもいいです。1個やったことがあれば、他にどんどん応用していきます。それは申請を手伝う人が対象となるかもしれない。で、全部仕組みが同じなので、取り組みやすいです。拡大再生産がしやすいですよ。何ページか前の売れば売るほど売れなくなりますよっていうジレンマに陥らなくて済みます。これが補助金ビジネスのすごさです。で、せっかくなんでもう一つご紹介していきたいと思うんですが、これなんとなく見て気づけるかね。使ったら払うとなんですね。使ったら払うから。じゃあやっぱりこれ手元にお金ないとこの制度って使いにくいよねっていう感想をお持ちかもしれません。でもこういうの考えさせたら日本の官僚って世界一いいなんですよね。この時点で採択通知っていう紙をくれるんですね。ちゃんと役所の番号をこの人には補助金出しますっていう採択通知書っていうのをくれます。どうですかね。これを持ってればこの人に補助金出しますよという証書なわけですから、これがあれば銀行お金貸して
喜んで出してるんです。でさらに、ご丁寧なことに、これ出してる経済産業省で銀行とか財務省ですね、管轄は違うので、経済産業省はもう仁義を切ってこの通知書を持ってきたらちゃんと融資をしてくださいね銀行さんっていう通達まで出してます。至れり尽くせりですよね。でなんでそうしてるかというと、なんでそんなに面倒くさいことしてるかというと、やっぱりこれ先にお金払っちゃったら使いますかね。補助金や助成金の目的って経済発展なんですね。経済発展、産業振興なわけです。懐に入れられたら困るわけですよね。使ってこそ GDP の GNP も増えるわけです。街中の景気も良くなるわけですね。絶対使ってもらうために頭がいいですし、もっと言うと経済効果みたいな、単語を聞いたことありますかね。ありますよね。経済効果の中にはこの1000万円、国が払う1000万円も入れば、この1500万円、皆さんが使う、皆さんあるいは皆様のお客さんが使う1500万円も入れば、ここで借りる、1000万円なり1500万円も入ります。ということはこれ、後払いにしておけば絶対使うし、借りてくれる人もいるわけですね。経済効果、爆上げじゃないですか。先払いにしちゃったら、もしかしたらこれ1000万円もらっておしまいになっちゃうかもしれないわけですね。でもこういう仕組みを考えると、日本の役に立ってもすごいのかというふうに思います。はい。これが、あと2097年、公的なものだけでもあります。公的なものだけ。なんとか町とか、地方自治体で、そういう公的なもの3000個ですし、あとなんとか財団とか、一般的なね、一般、法人が、提供している民間が出している同じような制度があってですね、それを加えると、一律には2万7000種類ほど年間にアップいます。それだけあれば、どの会社でも、どのタイミングでも、なんか当てはまるものありますよね。せっかく話をしたんだけれども、すみません、御社に、当てはまるものがありませんでしたということはあまりないと思います。はい。ポイントをまとめておくと、後払いですよという話と、それに対応する融資なんかも国は考えてますよというお話です。じゃあ何が、必要になっているかというと、事業計画ですね。さっきの5年後、4年後、大体事業計画3年分作ってください。今年加えて3年分なので、3、4年見ていく必要があるわけですね。で、それがいい事業計画だったら、国もお金を出してくるんですね。当たり前ですけど、補助金も助成金も、これ原資は税金なわけです。税金の使い道として大義名分があるかどうか。この会社は、この人の事業は、5年後にこういうふうに花開くから、このお金を出していくんですよということが言えればいいわけですよね。なるほど、そうですねというふうに言ってもらえるように申請していくのが、補助金助成金ビジネスの、ポイントということになるでしょう。であとですね、これ今もうほとんど書類審査のみです。昔の本当に10年前とか、の補助金助成金はこれ面接ありました、プレゼンテーションありました。でも繰り返し申し上げているように人手もうないんですね。人手が足りないのでヒアリングなんかしてる暇もないです。ほとんどは書類審査のみです。だからこそやはりこれルールの把握必要なんですね。コピー5枚出してくれって言われたらやっぱり5枚出すしかないんですね。登記簿3ヶ月以内ですって言われたら、6ヶ月前のものをコピーして出していればまずいでしょうね。でここの審査部、事務局もですね、別に書類不備で跳ねるために審査しているわけではないので、時間的な余裕があれば、これちょっと1枚足りませんよとか、コピー1枚抜けてましたとか、期限がね、6ヶ月前のものになっちゃってましたよとかいうふうに言ってくれるんですけれども、もう本当にやっぱ今日締め切りですとかいう時に届いたものに対して書類不備があったら、これもうまた悪い意味では、お役所仕事ですね。もうこれダメですと言わざるを得ないんですね。そういうふうにならないためにも、あるいはどんなふうに書いていけばいいのかね、ルールやセオリーを知っておくというのが必要です。書類審査のみということは、面接で、あるいはプレゼンテーションで挽回できないということでもあります。そして最後はですね、大事なのは、心構えのお話ですね。それだけいいものなので、補助金助成金ビジネスに携わるものとしては、いいです、いいです、使い物使いましょう、僕頑張りますというふうに言えば、もちろん仕事にはなります。ただ、それが補助金ありきだと、やっぱり事業が続かないんでしょうね。
いい事業だから補助金を使っていきましょう、見込みのある事業なので助成していきましょうという順番が必須になってくるんじゃないかなと思います。で、最後に実際の申請書もお見せしてみましょう。これ、さっきのページにあった創業補助金の申請書ですね。1枚目、タイトル書いてます。で、そのタイトル書いてます。これが100文字ぐらいいくらかですね。以上ですね。これ今、最近必ずついてるんですけど、ちなみに私は、反社会勢力じゃないですよという署名も貼られます。これ必ずありますね。で、2枚目、住所、氏名、株会社だったら株主、この辺りで使える方はいないんじゃないかなと思います。で、3枚目、4枚目、ちょっと読んでみますね、これ、事業の具体的な内容、2が、本事業の動機、きっかけ、将来の展望、本事業の知識、経験、人脈について、この辺りが何といっても採点の対象になっていますね。その後つけましてはいくらかかります。どんなスケジュールでできます。出ました。3年後にどんな売り上げになってます。ここはビジネスコンテスト受賞歴があれば書いてくださいという話なので、飛ばして、で最後に、いくら申請していきますというのを書いてくださいというこれ以降ですね、ここからここまであまり採点の対象にはならないでしょうね。ちゃんと埋めてあるということが大事です。こんなことが大当たりですね。素敵な事業、見込みのある事業、税金を投入するのに値するようと思わせることが大事です。で実際ですね、タックスプランナーの勉強などをしていくときは、ここを勉強していくことですね。事業計画書けます、事業計画書いたことありますという方は、こっちの数字のところに重きを置きがちなんですけれども、ここ、何度も言いますけど、あんまり時間かけるところではないです。ここに力入れてもですね、そもそも採点の対象になってないです。それはそうですよね。3年後に1億円の売り上げがいいのか、3億円の売り上げがいいのか、評価が高いのか、これ言えないんですよね。もしそんな採点方式にしちゃったら、大風呂敷を広げた方がいいっていう話になりますよね。やっぱりここ、もちろん埋めなければダメですけれども、どう書けば評価が上がるのかというのもないです。はい、そもそもあまり採点をしてもらえないということですね。はい、で、最後、これはですね、認定支援機関という税理士、例えば私とかがですね、入っていくページになります。協会メンバーであれば、ここは私が担当することになりますので、気にしなくて OK です。以上です。たったこれだけで創業補助200万円の申請ができるということです。実際にはアピールしたいこといっぱいあるので、ここ枠を広げたりしてね、うつや病を入れたりして、アピールポイントを増やして、枚数を増やして書いていくことになるんですが、オフィシャルに配られているのはこれだけです。これ出してくれたらいいですよというのが、現在の補助金申請、助成金の処理の実態となっています。思ったより簡単なんじゃないでしょうか。はい、で、お手伝いなんかもしていくときに、こういうふうに書いておくといいんですよ。こういうのは、我々がサポートをしていくようになりますね。はいはい、でですね、最後に、じゃあなんでそんな制度があるんですかっていうお話をして、今日の話は終わりにしたいと思います。今ですね、日本って純創業数というんですが、これが20年連続でマイナスです。20年連続でマイナスです。純創業数っていうのは、新しくオープンした会社、あるいは個人事業主から閉じた会社、個人事業主を引いた数です。単純に会社の数、事業主の数が減っていってることですね。で数年前までは、その大きな理由は合併とかだったと言われているので、単純に、イコール経済が、シュリンクしてますよという話ではないんですけれども、ハッピーな、上向きな話題ではないですね。だから、創業してください。お金面倒見ます。これだけのシンプルな理由です。結構短絡的ですね。こっちは、さっきのものづくり、サービス補助的なんですね。これはどういうふうに日本が、国がですね、我が国の状況を見ているかというと、技術力はあるんだけど、設備投資とか人件費不利ですね。じゃあ、お金出します。以上です。結構シンプルですよね。何が言いたいかというと、国はもう目指す方向があるわけですよね。技術立国として、貿易立国として、日本は生き残っていくというビジョンがあります。それに向けて2020年までですね、中期的